お集まりいただきましてありがとうございます。これより11月10日北九州スタジアムで行われます MS サンデーディカップ2019のメンバー並びにスケジュールの方を発表させていただきたいと思います。と言いつつ皆様のお手元にはすでにメンバースケジュールのリリースが届いているかと思いますけれども、お持ちでない方いらっしゃいますでしょうか。よろしいですか。あ、リリースを一つよろしいですか。はい、それではですね、冒頭監督高倉麻子より試合に向けた意気込みですとかメンバースケジュール選考の理由等とお話をさせていただきます。時間のことは先に。あ、なるほど、はい、よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。私からお話、メンバー選考についてお話しする前に今回の試合時間の変更に関して特にカンプリスポンサーの MS&AD さん、中継局の日本テレビさん、福岡県サッカー協会、福岡北九州の方々には大変なご協力、ご理解をいただいて本当に感謝申し上げます。素晴らしい試合をぜひお見せしたいと思います。今回の、MS&AD カップということで南アフリカを迎えてなでしこジャパンは試合を11月10日にやらせていただきます。今回相手として来日してくださる南アフリカはこの間のワールドカップでも非常に成績自体は予選で敗退というところになりましたけれども、試合なんかを見ていますと非常にアグレッシブで、監督さんも女性で私交友があるんですけれども、非常に情熱的な監督さんで これから女子のサッカーをアフリカの中でも盛り上げていくんだという気概に満ちてますし、選手にそれが通じているところもあり、非常にアグレッシブで身体能力も高いですしバネがあり、特に個で状況を打開していくという力にはすごい長けているのかなというチームです。またよく私たちが対戦するアメリカであったりヨーロッパのチームとはまた違うチームとの対戦になりますので、なでしこジャパンにしてとっては東京オリンピックに向かってまた違うタイプのチームと試合ができることは非常にいい経験値になるのかなというふうに思います。先月カナダとの試合でワールドカップ後なでしこジャパンは非常にいいリスタートが切れたかなというふうに手応えを感じています。やはりワールドカップに負けたことで選手自身が非常に自覚を強く持ったなというふうに練習の時から感じていましたし、今まで長い時間をかけてやってきたこと、下にずっと根を下に張ってたものがようやく芽が出て少し上に向かって伸びてきたんじゃないかという手応えもあったので、ぜひ南アフリカとの対戦もまたチームの幅を広げながら勝ちという結果、または試合内容でも相手より上回った試合をしていきたいなというふうに思います。とにかく負けないチームになっていきたいなというふうに思っているので、どんな内容、もちろん内容を良くしていくことはもちろんですけれども、最終的にチームが勝ち切るということに関してチームの成長というのを促していけたらいいなというふうに思います。はい、それでは質疑応答に移りたいと思います。マイクをお持ちしますのでご質問ある方はご所属お名前に続きましてご質問の方いただければと思います。ご質問いかがでしょうか。はい、お願いします。お尻文字森です。よろしくお願いします。先日の女子ワールドカップではヨーロッパ勢がすごい進化を遂げているんですけれども、はい、その限りでアフリカ勢も着実に力をつけてきていると思います。以前のアフリカ勢と、今のアフリカ勢、ここが進歩したなっていう部分、監督の方がご覧になられた印象、はい、そしてそれを上回るために日本の選手たちがどういう部分で、努力しなければいけないかっていう点について、お伺いしたいと思います。はい、今おっしゃったように
ヨーロッパ勢 の、 あの珍しい活躍がこの間のワールドカップではあの目を引いたところだと思いますけれども、まあおっしゃったようにアフリカ勢の選手たちチームも全体的な底上げは非常に感じます。まあ基本的なその運動能力であったりサッカーの技術っていうところでも上がってきてるっていうことは感じました。先ほども申し上げたように日本はやはりこう規律を守りながら自分たちの良さをこう個々の良さを発揮していくっていうことに対してアフリカ勢はやはり個の持ってる力っていうところを前面にこう出してくるというふうな印象はあります。ただもちろんあの戦術的な部分でも非常に洗練されてきていますし、私たちはあの、まあ、今まで通り規律を守りながらさまざまなこう強度精度を上げていくっていうことに集中をして日本らしい戦いをしていけたらいいなというふうに思います。続きましていかがでしょうか。はい、こちらの男性の方お願いします。あ、共同通信の大沢と申します。よろしくお願いします。マセヤ選手と名本選手はまあワールドカップ前にも呼んでいて、まあメンバーは落選という結果でしたけれども、まあまた呼ばれたということと、あと浅野選手はこのタイミングで初選出と、それぞれの選手の現状をどう評価してどういうことに期待して呼んでいるのかというのを教えていただけますか。はい、まあ、名本とマセヤに関してはあの今までもあのコンスタントに代表には呼んで彼女たちのこう実力っていうところを発揮してもらっていましたけれども、残念ながら最後のところで、まあ、別な選手が選出されはしましたけれども、まあ、やはりまた東京オリンピックに向かってこうリスタートをかけていく中で、まあ、名本はドイツで、まあ、コンスタントに試合に出てるっていうことはありますし、まあ、マスヤもアイナック所属のアイナックでは今すごくこうキレのいい動きをしているので、もう一回あの同じグランドで、まあ、ワールドカップでを戦った選手たちと、プレーをする中でどれぐらいのものを発揮してもらえるのかなっていうことに非常にこう期待があったのであの呼びました。またあの浅野に関してはゴールキーパーは非常にこう昔から日本はこうウィークっていうふうに言われてましたけれども、徐々にあのいろんな選手が力をつけていく中でやはり少しこう広げていきたいという選手を広げていきたいということがあるので、まだあの少し足りない部分はあるかもしれないですけれども、足元が非常にうまいですし、私たちがチームをこう作っていく中でゴールキーパーのビルドアップ能力というのは非常に彼女の魅力かなというふうに思ったので、まあ背の高さもありますし期待を込めて今回は呼ばせてもらいました。続きましていかがでしょうか。よろしいですか。じゃあ最前列の女性の方お願いします。フリーランスの松原です。あのこの間 の、 あのカナダ戦を受けてあの快勝という結果でしたけれども、今回のこの合宿そしてこの後の試合も含めて、まあ、どういったことを積み上げていきたいかということを教えていただけますでしょうか。まあ、攻守ともに大きくやることはあのずっと一貫してきましたけれども、まあ、それが少しこう選手自身に表現という形で今回のカナダ戦では落ちていったのかなというふうに思います。まあ、やはり取るべき時に得点を取る、まあ、やはりセットプレークロスにの関しての一つ一つ の、 その集中度の高さであったり、まあ、そういったところはあの学んでいく中で選手の集中度は上がってきたかなというふうに思います。まあ、引き続きプレーの細部に関しては選手とこう話をしながら、選手個々が上げていかなければいけないこととチームとして、まあ先ほど言いましたけど勝ち切るチームになっていくという中でゲームの流れを読む力と、それをゲームの流れを変えていく選手になって、選手がなっていくっていうところが非常にこのチームには重要だと思うので、本当にあの勝ち切るチーム負けないチームっていう
ことに関して、まあ、これからは積み上げていきたいなというふうに思います。その他いかがでしょうか。では2列目の女性の方お願いします。と2つ質問させてください。フリーランスの砂坂です。まず、なかなか呼ぶこともできない、アフリカ勢との対戦ということで今、合宿それから試合で、テーマとして挙げていきたいことということを教えてもらいたいのと、あと、横山選手が、今回前回と呼ばれてないようなんですけれども、そういった、ご理由を教えていただければと思います。南アフリカはやはりこう規律がこう前面に出てくるというよりは、まあ、個で非常にこう力強さを発揮してくるという話は先ほどしたと思うんですけれども、まあ、自分たちがこう予測しないようなプレーがグラウンドのあちこちで起きてくると思うので、その辺のこう対応力っていうところは問われると思います。その辺は選手自身と起こりうるだろうということをいろんな話はしながらではありますけれども、まあ、その辺の試合の中で予想外のことが起きた時の選手の対応っていうのは見ていきたいと思いますし、まあ、また今選手の名前が挙がりましたけど横山に関してはもうシンプルにパフォーマンスで選出しているので今回は入らなかったというふうにご理解いただければと思います。その他いかがでしょうか。はい、それではこちらの男性の方お願いします。読売新聞平地です。今回北九州で1試合があった後に E1 があって来年の活動に入っていくことになると思うんですけど、浅野選手みたいな新しい選手を試すのはどこまでの段階でどこからチームを固めていくかとか、そういうこの先のイメ今大会も含めたイメージがあればお教えください。そうですね、まあ、なかなかその選手自身のコンディションやパフォーマンスというのは動きもありますし、まあ、そういった中でコンディションのいい選手パフォーマンスのいい選手っていうところをやはりその大会やその時にこう招集はしていきたいなというふうに思いますけれども、まあ、今回25名入ってますけれども、まあ、そういった中で少しこう枠を広げつつその時のパフォーマンスのいい選手をこう呼んでいきながら、でもなるべく多くの選手にチームコンセプトであったりチームの雰囲気であったりっていうのは強く伝えていきたいなっていうふうに思っているので、まあ、今名前が挙がりましたけれども浅野なんかもトレーニングを一緒にする中で大きく伸びてきたり、または本人の強い意志を感じれば ゲームに出るチャンスは、まあ、もちろんパフォーマンス次第ですけれどもあると思いますし、まあ、そういったところはとにかく観察をして選手のその、まあ、勢いであるとか代表に対する強い思いっていうのをチームに乗せていきたいなというふうに思っているので、あまりその固めで歩きというよりはもう大きくは変わらないと思いますけれども、まあ、その時のパフォーマンスのいい選手を積極的にまた使っていきたいなというふうに思います。続きましていかがでしょうか。よろしいですか。それでは最後、はい、お願いします。すいません、そこまで大事な質問じゃないんで最後にしたんですけど今日本でラグビーのワールドカップをやってるんですが、はい、それをご覧になっているかっていうのと、はい、すごく雰囲気がもう満員ですごく雰囲気がいいと思うんです。はい、で来年 のオリンピックではまあそういう中で多分なでしこのみんなが試合をすることになると思うんですが、そういうまあ意気込みっていうのと満員 の監修の中でねやる意気込みっていうのと、まあたまたまだと思うんですがトーナメントで南アに負けて今回南アと試合をする、まあたまたまあ偶然だと思うんですけどね、
まあ、その辺の意気込みももしあれば教えてください。言いたかったことを言わせていただくご質問ありがとうございます。ラグビーは本当に見てました。これを飲みながら見てました。はい。本当に多くの方々に応援して背中を押してもらいながらだったと思いますけれども、日本の良さって一緒なんだなというふうなことを考えながら、まあ、その動きの小気味良さであったり、まあ、規律であったり、みんなすごくこう先を読む力があったり、うん、諦めずに戦う、うん、技術が高いっていうところは種目は違いますけれども、非常に同じような良さをこう前面に出して戦っているな。私たちもぜひああいったこう戦いをしたいなっていうふうに思いながら見ていました。で、本当に現実的に私たちが来年オリンピックでああいった形で皆さんにこう応援をいただきながら、ゲームができるんだなっていうふうに思った時に、チームの中でまだワールドカップに戦いに行く時には、まあ、選手自覚はもちろんありましたけれども、あそこで負けたことで選手のこう本当に目の色が変わったなっていうのを感じているので、本当にこの一つ一つの試合の中で選手が多分大きくもう成長していくだけだなっていうことはこの間のカナダ戦で感じました。もちろんいろんなことはうまくいかないことはあると思いますけれども、まあ、やはりああいった戦い、皆さんにこう気持ちを届けられるような試合をしていきたいなっていうふうに思って、試合を見ていましたけれども、本当に今おっしゃるように偶然南アフリカが今度素晴らしいチームですけれども来てくれて試合をするということで、まあ、これをリベンジをすると言っていいのかどうかは分かりませんけれども、まあ、皆さんのこう気持ちが南アフリカ、あ、ラグビーで負けちゃったなっていうふうに思うの、じゃあなでしこがなんとかこういい試合で、まあ、リベンジですねすることができれば、またそれも、私たちにとって大きな財産になるかなというふうに思うので、本当にラグビーに負けないような気持ちのこもった内容も伴った試合をしていきたいなというふうに思います。はい、ありがとうございました。それでは以上をもちまして、メンバー発表会見の方終了とさせていただきます。本日もお集まりいただきましてありがとうございました。ありがとうございました。